今回はちょっと趣向を変えて、もうちょっとギターのことであったり、ちょっと真面目な話を多めにするという企画をちょっと始めてみようと思います。藤本浩輝くんをお迎えして、二人でいろいろ話をしていければいいかなと思います。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。秋の三冠握りやった後に、ソルの幻想曲オーバース30番。第7幻想曲ってやつですね。ここまで割と編曲もの、南米もの、あとは、まあ、バッハだったりとかで、割とクラシックギターのメインストリームがないかなっていうので、まあ、1曲これ入れて、まあ、すごいお気に入りの曲なので、ソルの中でも、独奏曲でかなり、名曲の方なんじゃないかなと思ってます。最近結構ヨーロッパとかでも演奏の機会が多いんじゃないかなって、個人的には、かなりいろんなところで。うん、演奏を聞く印象が僕はあるんだけど、前からそのソルの認識っていうものがちょっと違うんじゃないかなっていうか、違うというか、昔はそれで良かったんだけれども、もうちょっと更新されてもいいのかな、こういうソルもあってもいいんじゃないかなっていう、ソル像が自分の中にあって、でなんかこう納得いかないようなところがあったんで、しばらくあんまり弾かなかったんですよ、でもとあるきっかけで19世紀ギター弾いたときに、あ、もしかして、これだったら自分のやりたいのいけるかもっていうふうに思って、そこから結構いろいろソルについて調べたり、まあ、あとは19世紀の音楽解釈について全般的にこう、他の楽器のものを見たりとか、ヨーロッパとか、まあ、日本以外はそういうものすごい研究されてるんで、まあ、これ宣伝になっちゃいますけど、去年、それで19世紀ギターオリジナルので、ソル録音させていただいて、それは結構もうそういう自分の、こういうことが言いたいんだっていうのをもう詰めたようなコンセプトでして、ソルをこう多面的にこう見て解釈し直すみたいな、そういう CD をやって、でそういうのが分かってきたら、じゃあ今度モダンでじゃあそういうことできるのかって言ったら意外とできるみたいな、そういうふうに最近なってきて、もちろん19世紀のオリジナルでじゃないとできない曲っていうのもあるんだけれども、割と今まで結構弾かれてたソルのレパートリーのものだと、例えばこのオーパス30番だったりとかはモダンでもできるっていうのが分かる感じだ。その19世紀ギターとそのモダンで、そのできるできないの違いです、浩輝くんの中で何がある？やっぱりその音色とかそこら辺がもう決定的に違うので、あとはまあはっきりは言えないんだけれども、今のギターよりも相当聴力弱かった。で多分個人的な予想なんですが、多分ジュリアーニとかが弾いてるギターよりも多分弱かったんじゃないかなっていう。ただでもソルの教本に書いてあるのは、その幻聴に合わせて結構いろんなこうメンズは楽器があったんで、それに合わせてこう弦の太さとか張力を変えて適切なこうものにこうチューニングするようにっていうふうには、それはまあ書いてある。まあ30番だと割とそのモダンなテクニックからその古いものに近づけられるっていうところかな。あとは当時とかよくやってたのは、スラーがついてた上行系なんかはこうポルタメントしてこう上がっていくとか、結構できないのはって言いながら、まあ、去年B2C の時やらせていただいたのは第2グランドソナタ、それ自体がバロックギターとかこう結構弾いてたっていう、そういうデータがあって、割とそういうなんて言うんだろうな、こう親指をたくさん使うような音の動きだったりとか、そういうのを想定して書いてる。でそうするとどうしても弦の張力でこう難しかったりとか、仮にできてもそのソルが本当に望んでる効果っていうのはちょっと出にくい。グランドソナタでも早い部分でこう親指と人差し指で、おそらく人差し指でこうやって、シェイクして弾いていくようなところで、モダンだとちょっとブツブツってなっちゃうようなところが、19世紀ギターのこう張力を弱めので、こういう風にやると本当に弦がこう、弦楽器、バイオリンとかがこういう風にデタッシェで弾いてるような、そういう効果が出たりとか、そういうのはすごく再現がしやすい。で、最後はピアソラのチキリンデバチン。これは藤井敬吾先生の編曲です。これ出版されてないんだけれども、本人に譜面をくださいと言って、
うん、まあ、練習しています。いろんなジャンルに飛んだプログラム、自分の作品もあるし、自分の編曲だったりとか、まあ、ゆかりのある方の作品、まあ、編曲もあったり、まあ、ギターの王道の作曲家たちから、まあ、作品を取ってきたり、まあ、ナクソスで世界中の人が聞くだろうし、うん、自分自身がこういうことが言いたいとか、そういう感じの CD というよりは、うん、割とヨーロッパのギター界がどんな感じかっていうのを自分が見た限りちょっといろいろ考えて、こういうのだったら面白いかなっていうのをちょっと、うん、組み込んだっていうプログラム、うんうん、すごい楽しみです。まあね、レコーディングが、ね、ちょっと延期になっちゃって残念ですけど、うん、まあしょうがないですね。もっと練習しろということなのかなと。こうアマチュアの方だと我々がどんなことを考えてるのかなとか、なんか、うん、そういうのもこう情報としてあったら、ね、演奏会にもしこう聞きに来てくださった時になんかより楽しめるみたいなのはあるんじゃないかな。ここからはそういう、まあ、基本的なそういうギターのことについてとか、うん、まあ、自分のなんか練習のことについてとか、さっきちょっとその基礎練の話とかをがちょっと話題に出たんで、そこからまずちょっと話して、うん、普段の練習のこととか、むしろ王子に聞きたいな。だってものすごいたくさんの曲をこう短期間で仕上げてるから、どうやってんだろうと思って、うん、ああなるほどね。基礎練とかってじゃあ例えばどういうことをやってる、普段時間どれくらい長さであったり、その実際内容だったりとか。基礎練って何が目的なんだろうね。それは思う、僕も、うんうん、今の自分をより良くしようっていうものっていうよりは、どちらかというと維持するもので、作品によってやっぱその演奏スタイルというのを自分で少し変えてたりするので、まあ、具体的には古い音楽ちょっと爪短かったりとか、うん、モダンなものだと爪長いとか、うん、まあ、どうしても演奏会でミックスしたプログラムだとどうしてもその間を行ったりしなくちゃいけないんだけども、うん、そうすると絶対基礎練とかも変わってくるし、基礎練じゃないんだけれどもやってるのはギター持ったら簡単だけども、うん、でも自分がすごい気に入ってる曲とかをサラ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 弾く、うん、そのサラサラっていうのは具体的には音量の話、それともあんまりミスったりとかしても気にせず、うん、大事なのはその精神的にリラックスしてるとか、なんかそういう状態、まあ、ちょっとエンジンかけるみたいな。どうしてもスケールとかやるとこう飽きちゃうんで、うん、好きな曲パラパラパラってやって休憩してから、よし練習するぞって言って楽器持って弾くとすごい指がよく動くっていうことが多いから、できるだけ要素を分解するようにしてて、うん、指だけ動かすとか、うん、そういう風にしたいときはできるだけ音を聞かないように YouTube で動画を見たりしながら、でその動画も何を見るかっていうのも結構影響してるんじゃないかなと思ってて、自分の音に集中したくないときは、お笑いだったりとか、なんか情報量が多いものでもあとはアンプの確認とかしてるときは囲碁の動画ですね、うん、あれは10秒20秒とかしか言わないんでほとんど邪魔にならない、ミスを減らすっていうのだとすごいゆっくり練習するとか、うん、とにかくゆっくり練習して要素を分解して何が原因かを探すみたいな。コンピューターでなんかエラーが出た時になんかその接続してる機器を外してったり、うん、なんかその条件を絞っていくようなのにちょっと似てるかもしれない。これですね、これ使うのハマってまして、メトロノーム、はいはい、うんうん、拍を数えるっていうのを自分じゃなくてメトロノームに任せることによって、うん、少し考えるキャパができて別のことに集中できるっていうか、それで別の問題を発見できるっていうこともあるんで、特別じゃあなんか毎日同じメニューをやってっていうこととか、すごい単純な作業みたいなのをやるんじゃなくて、割と曲自分の、まあ、精神的なそのリラックスがかなり大事っていう、うん、そっちの方が大事かな。まあ、基礎練、例えばなんかそういうふうに毎日同じスケールをやることによってそういうリラックスを手に入れられる人っていうのもいると思うので、うん、スケールが無駄だとは言いません、うん、むしろ大事だと思います、うん、人それぞれやり方があるだけなんで、そうだ、自分の場合はなんか毎日同じことをやったりとか、うん、退屈だなってすごい思っちゃうので、で王子はどうなんですか。それセクエンサーはいけるけどファーイン方は無理かなみたいな。見えるかな、これ自分で手で曲げた